八神太一さん、石田大和さんと。たける、お話の続き書いてるの？ああ、そうだよ。今度はこの本を書き始めるきっかけになった頃の話なんだ。ああ、あの時のことか。 Thanks, Yuri. Please let me handle it from here. What's your name? I'm Yori Hida, a Japanese high schooler. The two guys in the front are Taichi Yagami and Yamato Ishida. 太一も英語くらい喋れるようになっとけよ。就職にも有利なんだから。フランス語なら少しできるんだけどな。あ、うちのじいさんとこ行ってたんだっけ？それよりヤマト、免許持ってるとは知ってたけど、国際免許まで取ってたのか？じいさんの遺言でな。お前も免許だけでもあれば、いざとなったらアニメの制作進行に就職もできるぞ。太一、デジモンの匂いがする。外からだ。ビハインドアスだけ。大きいです。有利のクワガーモンじゃない。また来る。くそ！ユリ、スマホからでもゲート開けるんだよな。ええ、ネット接続さえできればですが。電波来た。ゲート開けユリ。その子とお前だけでも先に行くんだ。でも迷ってる暇はねわかりました。デジタルゲートオープン。 OK, you go first. ちょっと、俺たちはどうするの？決まってるだろ。いけるな、アグモン。もちろん。アグモン進化！ガブモン進化！グレイモン！ガルルモン！晴れの日ばかりじゃないからたまに冷たい雨も降るけれど傘広げよう。生き方に地図なんかないけどだから自由どこへだって行ける。メガフレイム！幸せを守れ愛するヒントをたくましい自分になれるさ。こうせ弱気な君を崩せぶつかる壁を熱い鼓動武器になるから Believe in your heart。いつまでも戦い終わらないね。まだまだこれからさ。でも負けるわけにはいかない。俺たちを信じてる人たちがいる限りな。頑張るよ俺。頼りにしてるぞ。任しといて。よーし、行くぜ。